野菜で追加するの。あれもこっちって本当に水もね炭ってやっぱ結構いっぱいあった方がいいのかな。めっちゃ何その顔。一箇所じゃないですか。あ、消えた。こっちで一回火つけて使えるかな。あ1しかない。え、なになに。あ、火つけてって言ってんのかと思った。頑張れ。熱々なんか熱い。赤台だけ燃えてんだけど。これ枝のせい。そんな燃えるの。どれが炭か分かんないです。2つが薪を使いはってあ、焼けてる。すごい焼けてる。だから火力強めるお肉でも出ますか。ハサミとさ、ハサミとさ、ハサミ持ってきて。ハサミとハサミ持ってくる。油が沈殿してんだよ。沈殿してる。沈殿ない、浮いてるんだけど。野生動物がこちらを見ている。大丈夫、ちょっとね、ほら。バカバカバカ。して。大丈夫。近い近い近い。燃えちゃう。チヂミだけになっちゃっ本当だ。た。屋台みたいになってる。ね。いかがですか。あ、うまい。何時間経ったかな。もあ、結構経ったかな。う夕方から始めたのにこんな経っちゃったんだ。どうだっけ、何時だったっけね。明るかったもんね、まだでも。中身がさ、もののけ姫の役で何時ものけ姫。寿司神様が撃たれて撃たれてあ中身が出る。一緒に手づかみ。手づかみはやべえと思うんだ。ちょっと気をつけて。気をつけて耐熱あってよかったね。ね。すごい一回でこんな汚くなっちゃうね。どのくらいやればいいの。全部やった方一がいい。回、いや。閉めようか。どっから出てんのか煙。なんか画面すごい曇っちゃってるのなんで。
お父さん飽きちゃったのって。